短い足で階段を降りるマンチカン。おはようございます。私は朝からワイヤ元気。飼い主を見るとついついていきたくなるんだよね。ストーカーしながらパトロールも頑張ってるわ。マンチカンってただでさえ人懐っこいのに、子供へんこい私にストーカーされるなんておめえ幸せもんだり。短すぎる足を見せびらかしながら散歩すんのは本当にあずましいわ。朝のパトロール終わったよ。さあ行ってらっしゃい。私はこれから夜ご飯までお眠だわ。本当にずっと寝てるから猫って面白いよね。見てくれてありがとうしたらね。